せます。気持ちを込めて合唱いたしました。仏教とは、ブッダが説かれた教えで、暴力や暴言をせず、規則を守り、心を静かに鍛えることにあります。社会として私たちがこれを受け入れていく。困っています。どうすればいいですか？仏教では、むやみに考えに従わず、お坊さんではありませんが、仏教の教えをお伝えしたり、皆さんのお話を聞いたりする役割をいただいています。ブッダイエイトの開発のご報告ということで、